気をつけろ。どうした？我が知恵を持った人間はまだ見つからんのか？貴様は日本支部のマホビノではないか。やはり貴様も王座を目指すか。マホビノならそれも当然だが、黙ってくれてやるわけにはいかん。知恵を持つ人間が見つかったところで、これまで戻れなかったナホビノに本当に戻れるかは疑問だったが、目の前に実験体が来てくれた。貴様を倒し、その秘密暴いてくれる。案ずるな。死者のち貴様をバルハラの戦士として迎えようぞ。ホビノの力か。知恵が戻れば我も実に惜しいな。ナホビノよ、貴様はこの世界をどう思っている？なるほど、ナホビノとなって人の郷愁は捨て去ったということか。まあよい、破れた我が気にしたところでせんなきことよ。金鉱の鍵、貴様に託そう。これで鍵はあと一つね。最後の一つ。神の御座である始皇天は三本の柱で支えられた頂点にある。三本の柱とはすなわち瞬間、金鉱、慈悲である。汝はその一つである金鉱の鍵を手に入れた。世界には相反する力が存在するが、それを否定してはいけない。全てにおいてバランスが不可欠である。あんた、また変な